あなたと千号の仲は、彼と他の人の仲よりもいいような気がする。同じ小隊に所属しておったからの。共に任務へ行った回数は多くないが、他の者と比べて、わらわたちの交流は確かに多いじゃろう。私からしたら、それ自体難しいことだと思うけど。おそらく、わらわは、彼の数少ない友人の一人じゃからな。友人？誰かと友人になる戦後なんて考えたこともなかったわ。時々、彼はあなたよりも一匹狼のように見えることがあるわ。ああ、多分、友人という言葉に対する理解が少し違うからではないのか？大多数の人々にとって友人というのは、互いの光に引きつけられ、集まった同志たちのことじゃ。しかし、わらわと千号は、わらわたちは、殺意に満ちた影の中で知り合い、そこで長くとどまっておった。わらわたちを友人にしたのも、その影に隠れた殺意じゃ。
まずい。うっかり眠ってしまったぞ。かの時代、かつての輝きは塵に帰った。あなたの求める答えが、そうならないことを願ってるわ。争え、殺せ、壊せ、すべてを覚え、破滅の角笛を吹き鳴らせ。まずい。芸術は現実、そして希望に対する表現なの。あの時代で人々がなぜ歌わなくなったか、私にはわかるわ。
心を落ち着かせるのです。楽園の中にある暴虐の気にとらわれないように。私に服従しなさい。選ぶ。そして前に進め。振り返るな。一瞬の迷いでも、全ての努力が泡になるぞ。
私にあなたを指導する資格があるとは思いません。私はただあなたと同行します。Shit!
者の僕が君をここに来させたなら、この旅の本当の意味を君は理解していると僕は信じている。まずい。うっかり眠ってしまったぞ。汝をいろんなものと重ねて見ていたのやもしれぬ。汝の歩みの邪魔にならなければよいんじゃが。私に服従しなさい。
私に服従しなさい。まだ出発の時間ではないか？
クリから。私に服従しなさい。これ以上戦ったら一刀両断。そろそろ切り上げるわ。クリから。私に服従しなさい。かわいいのことできないことはない。一刀両断。これでいいわね。吠えなさい。クリから。クア、一つ教えてほしいことがあります。何でしょう？融合戦士を作った技術は、火種計画の中には含まれていないみたいですが、どうしてですか？わかりません。でもこの技術は受け継ぐべきではないと思います。そういえば、まだ他の融合戦士には会っていませんよね。いいことです。なぜなら、ここにいる人たちのことを、英傑の高みを基準に融合戦士の全員を測るべきではありませんから。名前を残せなかった者たちの多くも、数えきれない犠牲の中から選ばれた強者なんです。しかし、彼らの作戦能力は、
才能に恵まれた人類の兵士が厳しい訓練を受け到達できる域という程度でしかありません。いえ、すみません。そういう人類の兵士はたった一人でした。軽率に結論を出すべきではなかったですね。普通の人間をスーパー兵士にするというだけでかなりの進歩に聞こえますが。それでも人々のヒーローに対する期待には及びません。結果だけ見れば融合戦士は成功とは言えず、崩壊の足並みを少し遅らせたに過ぎません。しかしその代価は多くの人たちの命です。